今回はですね、Mac mini レイト2012のメモリ交換とハードディスクを SSD へ交換したいと思います。では早速いっていきましょう。まず Mac mini を裏返したいと思います。で、傷つくかもしれないので下にタオル引くといいですけど、今なかったので梱包材でいきたいと思います。こうやって取れます。これがファンですね。でこれがメモリです。でこれが、Wi-Fi とかの、アンテナになってます。でメモリを変えていきたいと思います。左右に開くと一番上のやつが上がってきます。これをゆっくりまっすぐ抜いてください。下のやつも同様に爪を開くと上がってくるのでゆっくり抜いてください。今回使うのはですね、シリコンパワーさんの、8ギガ、16ギガ、DDR3 1600、PC3 でしたっけね、12800を使います。Mac によっては上限が決まっているのもありますので、確認して、選ぶようにしてください。でははめていきたいと思います。この切り込みですね、これをここに合わせて差し込む時なんですけど、ちょっと力がいるのでグッと奥まで入れてこっちと押し込んでください。はい、2枚目も同じです。終わりです。次は、ハードディスクを取り出して SSD に交換したいと思います。まずですね、ファンを外したいと思います。このネジとこのネジとこのネジですねを外していきたいと思います。で Mac とかのコンピューター系のやつは結構特殊なネジになってきます。今回使うのはこれなんですけど、T8 ですね。T8 って書いてあるの分かりますかね。を使います。で、見ると分かると思いますけど、星型になってます。では外していきたいと思います。じゃなかった。すいません。10ですね。あ、ごめんなさい。6です。すいません。6。このファン周りは6になってます。多分抜けないようになってるので、ある程度緩めたら OK です。ですけど、一気に持ち上げるとコードがあるのでゆっくり持ち上げてください。わかりますかね。ピントまでわかりますかね。このコー
ドなんですけど、このコードをですね、上に持ち上げるとポロって外れます。これで OK です。見えませんね。ピント合わないです。すいません。次に、このカバーを外していきたいと思います。ここも T6 でいけます。これは何もつながってないので、多少強引にいっちゃっても大丈夫です。になります。すいません。この左右が、とっても短いになってます。ちょっと長めの石になってます。この Wi-Fi のアンテナなんですけど、線がつながってるので急に持ち上げたりするとやばいです。これですね、このコード分かりますかね。なんですけど、ちょっと引き出してこっち置いておきましょう。これで大丈夫です。次にですね、ハードディスクのコードが止まっている。ちょっとピント合わないな。これですね、この四角いやつをピッと持ち上げると外れます。で、このままハードディスク、これハードディスクなんですけど、これでハードディスク取り出せました。シールをですね、ちょっと慎重に剥がしていきたいと思います。はい、剥がれました。で、このですね、これを外します。これで OK です。この黒いカバーなんですけど、SSD につけていただいてもつけていただかなくても結構です。はい。で SSD をかけていきましょう。前動画でも説明したサムスン SSD850EVO 250GB です。ですね。抜いたコネクタを、はめてください。これで OK です。で、これは置いといて、先ほど取り出したハードディスクの横についているやつですね。わかりますかね。これですね。これを両方外してこっちにつけていきたいと思います。これも T8 で外せるようになってます。ネジになってます。はい。
の中にある穴にはめなきゃいけないんですけど、ちょっとね何回かやってもらったら多分入ると思うんですけど、ちょっと持ち上げながらククッとしていただくと入るんですけど、結構これがコツがいるんですよ。金色のやつがちらって見れれば OK です。ちょっと見にくいと思うんですけど。で、次はですね、このコネクタをパチッとこれはめる。これで OK です。OK です。で、次は Wi-Fi のアンテナなんですけど、先ほど外したようにつけていきたいと思うので、このコードをグッとですね、金属ケースの下に入れましょう。入りました。でなんですけど、これ見てわかる通り、これ2層っていうんですかね、二重構造になってますので、この一番下のやつを下に入れるような感じでスライドさせてください。はい。で、今度はここ隙間がないように。これが平らになれば OK です。はい。では、ネジを締めていきたいと思います。まずですね、ここのネジですね、ちょっと長めのやつですね。次はこの左右のネジを締めていきたいと思います。これになります。ネジ類なんですけど、そこまで強く締めなくても大丈夫です。はい、次ですね。これですね。このカバーをつけたいと思います。こうですね。こっちですね。ここから入れるような感じで、ずっと、はい、これで OK です。で、ここからは黄色くになります。次はファンを取り付けていきたいと思います。こうですね。その前に、ファンの電源コードですね。これをつけとかないとオーバーヒートしてしまうので、これなんですけど、わかりますかね、この違いが裏表あるんですけど、こっちですね。こちらの方が、今見えてる面が、上になる面ですね。こっちが刺さる方です。これも上から押し込むだけで大丈夫です。はい、OK です。
で、一応乾燥は終わりました。蓋を閉めて終わりたいと思います。こっちだ。この白い点をこっちの白い点と合わせて押してください。で、くるっと時計回りに回して終わりです。はい、お疲れ様でした。次は、